今日は今から午前中あと2時間3時間ぐらい仕事をして、でお昼食べてまたうちで仕事をしてっていう感じで、1日私が家で仕事とか勉強をする1日の様子を撮ってみようと思います。私がデスクに座ってまずすることはコーヒーを飲んで、で YouTube で好きな音楽をかけることです。そして音楽を流しつつ、トゥードゥリストを書いたり、昨日の分の日記を書いたりという感じで過ごします。じゃあ今日はまずはじめにインスタの投稿を作ることからやっていこうと思います。前に天気の良かった日に画像を撮ってあるので、あとは加工をして文字を入れてっていう感じで、プロクリエイトというアプリを使ってやっていきます。今表紙を先に作ったんですけど、普段はインスタの投稿を作るときはこういうメモパッドに全体の構成を書いてから始めることが多いです。今スーパーから帰ってきました。最近16時間断食というのをやっていて、昨日9時半にご飯を食べたので1時半以降に食べることになっています。だから打ち合わせ2時からの打ち合わせが終わってからお昼ご飯を食べようと思います。イヤホン、 AirPods Pro ってイヤホンつないで打ち合わせすることもあるんですけど、なんか違う方につながっちゃったりとか、 iPad とかにつながっちゃったりとか、なんか困ったことが前あったので、今回は有線でお話しします。
ち合わせが終わったのでお昼ご飯を食べます。ああそう。ご飯を食べ終わりました午後はあとショップのことでいろいろやることがあるのでそういったことをしていきます。夕方から仕事をしたり、あと夫とショップの話し合いをしたりしていたら、あっという間に今8時半ぐらいになりました。これ私がすごい好きなボディスクラブなんですけど、コスメキッチンで買ったジョバンニのボディスクラブで、シュガースクラブなので使い心地がなんか優しい感じというか、洗い流した後も肌すべすべになるし、すごいおすすめです。今日はこれを持ってお風呂に入ります。イージーデューが好きでよく使ってます。私韓国コスメが好きなんですけど、韓国スキンケアで最初に知ったのがイージーデューで、でそれからずっと気に入って使ってます。でも他にもいろいろ試してみたいなって思っているので、何かおすすめあったら教えてください。この RM 系の美容液使います。
で最後にこちらです。そしていつも愛用しているこちらでマッサージをします。マッサージは結構適当です。私が好きな YouTube の動画、いつもマッサージするときに、これかわいい、マッサージするときにいつもこれを見てます。髪を乾かしてきました。もうちょっと仕事をします。はい、今日のタスクは結構終わらせられたかと思います。ただ最近仕事が忙しくってなかなか韓国語の勉強ができていないっていうところがあって、それがちょっと気になっていたので勉強しなきゃっていう環境を作るためにこの間トピックに申し込みました。2級を取得して無事合格できたので、次は3級を目指して頑張ろうと思っています。というわけで今日は一日仕事っていう感じで過ごした日でした。ではまた見に来てくださったら嬉しいです。ありがとうございました。おやすみなさい。